本当に先輩方、皆
投手として、本当にいいプレーを皆さんに見せれるように頑張りたいなと思います。チームとしましては、序盤にリードされても、追い上げ、そしてプレーインするという面が多かったように思います。で、こういった場面で、チームでは、チーム内でどういった追い場面などをされていますか？そうですね、競る場面でこれだけの力を発揮できるかというのは、本当に練習の時から意識してやっているので、それがちょっとずつ試合で当たっているんじゃないかなというふうに思います。素晴らしい試合でした。2日間対戦されてみて、本当に粘り強くて攻撃も多彩ですごく自分たちも守りにくい部分があるんですけど、まだまだ本当に僕らもまだまだなので、もっと頑張ってしっかりと勝ちに結びつけられるように頑張っていと思います。さあ、来週全日空が杉島さんとの対戦でアウェーでの戦いとなります。まずは来週への意気込みをお聞かせください。はい、やっぱりホームの力っていうのはすごく大きくて、皆さんの応援の後押しで自分たちも乗れていると思ってますので、それをしっかりと鳥取の場所でも感じながら、皆さんの分もしっかり頑張って結果を残していきたいと思います。はい、期待しております。それでは最後にファンの皆さんにメッセージをお願いします。1回ホームゲームはお休みになりますが、しっかりと充電をしてもらって、またホームゲームがありますので、その時に爆発して応援していただけるように、僕たちもしっかり結果として来週残していきたいと思います。皆さん、これからもよろしくお願いします。皆さんの応援ありがとうございました。先週の開幕は1勝1敗だったんですけど、皆さんの応援のおかげで今週は2勝することができました。ありがとうございます。しっかりと来週と来週と結果を残して、またホームゲームに入っていきますので、その時はまたホームゲームに来れてください。今日はありがとうございました。はい、じゃあ今日も始めましたので、はい、行きます。皆さんね、元気よく
手が代表します。もう一度大きな声を。